まあ、いいや、こう。お疲れんこーん。頑張ったです。今日は てか背中外れてるわ。あれ、ハッピーバレンタイン。バレンタインらしいことは何もできてないけど、やっぱダメじゃん。この壁ザラザラの壁だからかな。結構しっかり貼ったつもりだったんだけど。アイロンまでかけたのというのに。なくした。まあ、いっか。おいよー。特別なメール来てた。あ、本当？よかった。私アプリじゃなくてキャリアで受け取ってるからさ、メール自分の。なんかってアプリの人じゃ来てないよね。あの恋の行方もねえ教えてちょうだい。あー、こんばんは。テロップ何にしよう。ハッピーバレンタインとかでいくか。こんばんは。DM めっちゃ漏れてて。本当？マジ？よかった。今日は久々の公演でした。お笑い二刀流明日。おお、録画しよう。よいしょ。ポチポチあった。ポチポチ。チェキ会のロリータで一目惚れしました。ありがとう。今日めっちゃジャージですけど。谷口さんの扱い慣れてる？いや、今日まひちゃんいてくれてすごい。千穂ちゃんはそれさ、もちろん心配だけどさ、そのまひちゃんがいることとはまた 別じゃん。そこでは千穂ちゃんがいないのは寂しかったけど、あのまひちゃんがいてくれたのね。今日は代わりにまひちゃんがいてくれてすごい、なんかそう、すごいなんかよかった。気持ちが助かった。安心する、まひちゃんいると。だからすごいまひちゃんいてくれてよかったなって思いました今日。
てか R1 グランプリザジーに残ったんでしょ、すごくね。なんだっけ、何の子がしようとしたんだろうこれ。いる、なんか他にもお笑いありまして、お笑い二刀流、あともう一個お笑いなんか言ってくってね。予約する。他もう一個なんか言ってなかったっけ、昨日演芸が土曜日。園芸、あ、違う違う、園芸グランドスラム、これか。よし、これで完璧かな。なんかめっちゃ録画の時間がもうない。お笑い二刀流8月8日。あ？なんじゃこりゃ。え、待って、これ去年去年のお笑い二刀流見てないよ、私。音が出たら負けって何このテレビ。何これ。お笑いじゃなさそう。消そう。削除。勝手に捉えてるのあるよね、たまに。私取って満足するパターン、あと物も買って満足するパターンだから。あ、今日ねありちゃんにね、あの21日の服もらいました。服、カニの服。21日は終日カニで。本とかそうなの分かるわ。SK ですの NMB も、うっそ消しちゃったよ、やっちまった。20だっけ、忘れちゃった、どっちだろう、聞いとこう。またつんどくという言葉ありますね。あ、ラブレターのイベントやってんだね、まだ19日まで、ね、17まで。ラブレターありがとうございます。同じタイプでしょ、わかる。カニ、この前カニドーラが行ったんだよね、めっちゃ美味しかった。ランチで2200円、2300円ぐらいで、めっちゃいろいろついてくんのよ。めっちゃなんか初めて行ったんだけど、みなみに誘われてね。カニドーラでランチやってることすら知らなかったんだけど、ちょっとたまには贅沢しようと思って、2200円でカニグラタン、カニ唐揚げ、カニ刺し、なんかカニのなんか小鉢で、カニのシューマイ、カニクリームコロッケと、ちらし寿司、カニのちらし寿司と、カニのお吸い物と、カニのサラダがついてくるんですよ。すごくない？安くない？って考えたら、だってカニ道楽ってさ、一品普通にさ1000円以上するじゃんか。だけどさ、ランチめっちゃお得、めっちゃお腹いっぱいになった。めっちゃいい、おすすめやで。2000何百円とかで、だからまあなんか毎日、じゃ毎日じゃない、その毎週とか行ったったらあれやけど、月1回ぐらいやったらいいんじゃない、たまにはご褒美としてみたいな。でも平日限定なんよね、だけ平日休める人は行ってみたらいいと思う。おすすめです。夜のさ、カニ道楽はさすがに行けないからさ、自分のお金では、親とかいないと無理だからさ、そうそう、ちょっとランチに行ってみたんですよね。まあ、いつかは自分のお金で夜のカニ道楽もディナーで食べれるようになりたいけど、今は無理だな。
だ広島にカニ道楽あんの知らなかった。親ってすごいなって感じ。カニ道楽も2回ぐらいしか行ったことなかったけど、それとしざんま行ったことないな。カニ三昧したい。カニ大好き。年末ぐらいにメンバーとカニ鍋したんだよね。お疲れってことで。あ、ラブレターありがとう。明日さ、あれだからさ、あ、美容院予約しようと思ったけど忘れてた。もう明日あれじゃなくていいか。明日夜配信さ、実況配信 MV のプレミア公開のできないかなと思ってたけど、できそう、ちょっとできそうだから、何時ぐらいから配信しようかな。7時半とか7時過ぎぐらいから配信 して8時からプレミア公開しよう。8時から で8時半ぐらいに配信終わるけど、7時半からにしよう。予約でとこう。そうだから7時半からショールームするね、明日夜の。明日15日か、19時。ほんで一緒に MV 見よう。で8時から STU の YouTube でプレミア公開で、あれがあるから、あのカップリングの MV の初公開あるけん、それ見ましょう。盛り上げましょう一緒に。もし携帯2個とかパソコンと携帯とか、なんかタブレットと携帯とかあるんだったら両方見れるようにしといたら、ショールームと同時で見れるかな。そうそう、瀬戸内 PR 舞台の MV の公開が8時なんで、それを合わせて一緒に見ようかなと思うので、よかったら一緒に見ましょう。僕はこの海を眺めてるっていう曲です。ミカリンコクッキーありがとうございます。全然今視点が合ってなかった、焦点合ってなかったね、ごめんね。あ、ラブレターもありがとうございます。昨日はお話ありがとうございました。こちらこそありがとう、嬉しい。また来てください。目が怖いぞ、ごめんごめん。今日久々に公園で、そんで久々の日公園やったけん、もうなんかようこんな毎日毎日しよったなって感じ。めっちゃ体力がしんどかった。酔ってはない。お疲れんか。
体力使うし、やっぱ気も使うよね。なんか山ではさ、カメラだけ見とけばよかったんよ、無観客公演は。だってカメラ以外にはもう見えんけんさ、どう頑張っても。カメラだけとりあえず意識してたからよかったけど、今回はカメラも意識してお客さんもいるしみたいな感じだったから、むずかった。よくこんなことやってたなって感じです。どうやってレスとかしてたっけって感じだった。楽しかったけど難しかった。そうそう、ハッピーバレンタイン。マジで初めてみたいな感じでしたよ、本当。でも今2期生の方がライブ慣れしてると思う。1期生マジライブやってなさすぎて本当にやばい。思い出すかな。そうなんだ、生誕祭までにちょっと復活しとかないとやばい。でもね、今日僕恋公演で生誕祭やったんですけど、なんか僕恋公演ってペア振り多くて、なんかメンバーほぼ全員と絶対一回は目合うみたいな公演なんですよ、お互いに。お互いね、メンバー同士がって意味ね。だからすごい生誕祭向きだなって思いました。なんか生誕向き、すごい僕恋公演イベントごとに合うなって思いました。メンバー同士の接触が多いって言ったら今の自己実力でかもしれないけど、接触が多いからさ。そう、だから去年は四国でやったから、今年は僕恋でしたいなって思った一日でした。やっぱ手綱が好きなんだよね。手綱とチューしようぜが好きです。まひちゃんがアンパンマン2個もらえたって言ってた。かわいい、いくらでもあげるわ。そんな、あ、ルーム長ベレー帽のおじさん、ベアありがとう。キス聞きよかった、ありがとう。キス聞きが一番難しいかも、あの公演で。チョコメンバー全員であげたの。あげたつもりだけど、多分ね、あげ漏れしてる子いるだろうな。なんかあげてもさ、その時ちょっとたまたまいなかったりするじゃん、人間そういうもんじゃん、いろいろやってるから、メイクとか。だから多分あげ漏れてる子多分いる。昨日の話し会で2期生に配って、今日一気に配ったんだけど、多分あげ漏れてる子いるな。けどまあそれはちょっとしゃあないかな。タイミング、そうそう。でもなんかいい感じに今日はけましたよ、チョコが。いい感じではけて、ま、1個2個ぐらい余ったけど、全然スタッフさんとかメイクさんとかにもあげて、全然足りたからよかったです。スタッフさんとかもチョコ置いててくれたりとか、優しかった。チョコレート、チョコもらえた。みんなどうでしたか。でもまあコロナだからさ、人に食物あげないよね普通に。生キャラメル、あ、タケノの美味しかったよ普通に。買った、赤リンゴ。ゼロです。
ないの？あれ？笑ってない。今日今年カカオあれなんじゃない？輸出止まってん、輸入止まってんじゃない？なんかコロナで。多分。だからでしょ。だからだ。だからだ。しょうがないな。しょうがないな。あ、カニ。あ、2個余ってる。しょうがないな。じゃあ特別だよ。そんな君に。はい。アソパソマソチョコ。はい、もう一個。二個ある。ハートのシール貼ったり、こうキラキラ貼ったりしてます。今年はサイン書いてない。褒めでーす。おめでとう。こうね、これをこうやってこの袋に入れて、こうやって持って、こうやってはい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 って配ってた。赤パスマスと緑パスマス。僕これでみんなもちゃんとチョコもらえたってことで、アイアンつけも返してくれるのめっちゃ嬉しい。明日尾道行ってこれやってこうかな。このこれ階段降りていくやつ、こうやって明日尾道行って階段でこうやってこうかな。あの風を待つの MV のとここれずっとやってこうかな。明日も雨かな。でも今めっちゃ雨降ってんだよ広島。びっくりしたんだよね。明日も雨っぽいけど、明日晴れてる。あ、尾道行きたいんだよな。普通に観光しに、全然一人でいい。私一人で旅行とか行けるタイプの人なのよ。一人まるまるみたいなやつ結構得意なんよ。割とビビらずに行ける人だっけん。尾道豪雨です。明日マジ尾道は雨。マジか。やめよう。でもさ、あ、午前中やんでもさ午後濡れてるよね。床階段のこけたらやだし。雨の尾道はもう MV の日に散々堪能したので、晴れてる時に行きたい。てか美容院予約しよう。前髪やっぱ決まらん。前髪だけ切りに行こうかな。前髪だけ切りに行く場合は電話しないと無理か。めんどくさいな。あ、やばい、剥がれてきてる。前髪カット、前髪カット、前髪カット、
前髪カットのやつないわ。普通のカットで一回予約してみて。うわ、明日休みだ、美容院休業。マジ？ショック、ショックでかいぞこれは。これはショックだな。美容院月曜日休み多い。確かに言われてみればそうだな。バリカン、バリカン剃らないよ全部。てかこの壁紙の上手な貼り方、タペストリーの貼り方募集中。めっちゃ剥がれて、こういう壁です、こういう壁、こういうちょっとさ凹凸ある感じの壁なの分かる？でこう剥がれてくるんだよこうやって。どうやって貼ればいいかな。貼り付きにくいやつですよ。画鋲刺さらん。3M の両面テープ、あー、いや突っ張り棒無理でしょなんで突っ張り棒してくるん。うわ、剥がれてきた。あ、クリップをマスキングテープで貼って、その上に強力磁石で貼っつける。それ頭いい、それ頭いいね。いや、アロンアルファやばいでしょ。ニットの両面テープ最強。やっぱ高めのテープ買った方がいいのか。洗濯物干しにぶら下げる。なるほどね。今回の公演を通してみたの初めてだ。まあ、確かに僕はあんまやってないからなじみに。こっちキス。どうだろう、なんか心もとないな何にしても。いや物理的にこうなんか刺したりした方がいいよね。でもあ、すっごい剥がれてきたメリメリ言ってる。すっごいメリメリ言ってる重力に負けてるわ。あ、ちょっと失礼。
誰でしょう、誰でしょう。聞こえてた？誰でしょう。答えはオイターでした。本命チョコや。オイターイーツ来た。オイターイーツ、うわー、オイターイーツ来た。嬉しい。ウイジー、オイターイーツ作るとこ見てました。何マウント取ってきてんねん。わー、ガトーショコラ手作り、あかりんのためだけに手作り、嬉しい。私のためだけに手作り、嬉しい。あおいちゃん、私のためだけに手作りだよね、これは絶対。おいたしゅき、おいたしゅき、しゅき、おお、見たいんか。おいたいつかりんご、おいたわざわざ持ってきてくれた。フリートのせやー。おいたーいーつー、めっちゃ剥がれてきとる。え、すごいね、こんな剥がれる。もういいや、いただきまーす。まっ、オイターイーツおいしい。ちゃんとチョコの白いのかかってる。オイターの本命の味がする。一口あげろ、やめよ、やめとこ、あげん、もらえると思うなよ。あー、うまうま。うん、オイターイーツおいちい。あげん、めっちゃメリメリ言ってる。しかもちょうどいいサイズ感。
もたお腹がもたれない。おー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 おお。絶対バーンと落ちるね。メリー、ちょっと外側はサクッとしてるんですよこれで、内側はホロホロ、チョコの濃厚な味がする。うん、うまっ。あ、美味しかった。はあ、おお、うん、剥がれてきた。置いた。あー、ゴロミちゃんかわいい。今日のアカリンのフリートのゴロミちゃんかわいい。おーおーあーおー、アカリンのフリートのゴロミちゃんかわいい。かおーかわいい。すごい、繰り返し見てしまう。おーかわいい、ゴロミかわいい。おーこっち見とる、かわいい。今日のアカリンのフリートのゴロミちゃん、ゴロミかわいい。むせた。ちょーん、いいなーなー。はいじゃん、はん、おいたイーツの力でこうなってもうた。声でかい、ごめりんご。ティーチョーンって、おみちゃん、うちこじみちにゃんすけの足、にゃんすけの足、おどおどおど、おカニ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 、確かに。今日ね、メンバー以外にね、アリちゃんのお母さんとね、みちゅのね、パパとママにもね、チョコあげたもん。ディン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 、オンオンオン、ディンメンメン。来てないよ今日、帰りね、みちのママにね送ってもらったの、家まで。だからお礼にパパとママにって言ってあげて、アリちゃんのお母さんはカニの服買ってくれたから、アリちゃんに託した、これママにあげといてって。アンパンマン、ヒヒヒ。
ちゃんまパッパみっちゅみっちゅちゅちゅみっちゅちゅちゅねこーにゃん、うん、猫だぜや猫よこせ猫をよこせ猫だぜうー猫だぜや本物の猫猫だぜパパにね、ネットだぜって毎晩電話してるんだけど、そしたらいつもね、確定申告のこと聞かれるからね、もう嫌だからね、最近ママにかけて確定申告がって言うやつから、ああ聞きたくない聞きたくないって言ってママにかける。ママにネットだぜーだ。ママ最近めんどくさがってね、ネットに携帯出さんでね、椅子に携帯立てかけて猫が通ったら見れる定点カメラみたいにするけんね。パパの方がちゃんと映してくれる。ブーいやでもパパ今日チョコ届いてないんやけど、チョコ欲しいんやけどって言われたパパに、やけんチョコはあげれんけどチョコよりいいもんやろうかって言ってテレビ電話に一瞬道移してやったわ。そしたらすごい何でも買ってあげるって言っとって怖かったすごすぎって言った。ただのオタクになってました。嬉しい。だからみんなはただのオタクさんですか？どうですか？チョコじゃなくて福田じゃダメですか？無理？チョコの方がいい？ゴディバには負ける？なんでミラーボールなん今ありがとう。ゴディバと私どっちがいい？ほう、結構アガリンゴ派多いね。ガーナがいいです。ガーナ安いよ、100円だよ。ビックリマンチョコだったら負けるんだ。まあまあ、スーパーゼウスみたいなある。ふちゃんがいいよね。ブラックサンダー？待って、どんどん私の市場価値を下げる。もう困った。みんなはただものじゃないわね。チロルチョコねえ、美味しいよ。全部美味しいんだけど、そのうち5円チョコ1個になっちゃうからやめて。もう
すごいいっぱい来た、バレンタインありがとう。あ、ハッピーバレンタイン、ラブレターありがとうございます。チョコボール大好き、キャラメル味が好きです。スニッカーズ大好き。レターすごいね、すごい。ロイズいいね、ロイズ大好き。ハッピーバレンタイン。え、ラブレタワー？マジ？ほんとだ！とうとうさん、ラブレタワーじゃん。じゃあとうとうさんにラブレター書きます。だからちょっといてね、まだ。それな、ありがとう。ラブレター、ラブレタワーありがとう。キヒ、嬉しいな、だったらな、だったら、だったら、だったらら。オキポにチョコ送ってもありがとう。ああ、オキちゃんにチョコあげたよ。そう。オキちゃん。カーテン落ちない、カーテンじゃないです、タペストリーなもん落ちてきてるけども。ティムタも美味しいね、確かに。こんばんは。2公演疲れなかった？めっちゃ疲れた、正直かなりしんどい。てか2公演の日ってさ、1回リハで通すんだよね、まあ、1公演の日はもう1回通すけど、だから結局3公演分やるんだよ、普通にフルで。だからめっちゃしんどかったです。6時間踊ってるよ、って1公演2時間だから踊ってる時はもうアドレナリンっていうの、なんかいけるけど、終わった瞬間ちょっと気を抜くと大変、はっ。でもなんか今日踊りながら、なんか、あ、なんかさ、なんか普通に就職とかしてさ、働くじゃんみんな、大人になったらっていうか、まあ普通に20歳ぐらいになったら。だからでさ、なんかやりたい仕事かやりたくない仕事か知らんけど、なんか働くじゃん。
それも一日さ、一日中それ朝から晩まで仕事の暇だろうし、休みの暇だろうし、いろいろあると思うけど、でたまたま今日私は大変な仕事だっただけで3公演分を取んなきゃいけない。まあ別に STU っていうところに就職したからこの仕事をしてるんだなって思った。なんか不思議だなって、なんかさ、自分が将来さアイドルでさ食ってくなんて思ってなかったけど、今もう完全にさアイドルのバイトとかしてないからさ、アイドルで食べてるわけじゃんかって考えたらさ、なんか踊りながらさ、あ、アイドルで食ってるのすごいな、なんか人生本当何があるか分かんないなと思った。でなんか可愛く、そのさ、なんか大変なこともあるけどさ、なんか可愛く髪の毛してもらってさ、かメイクやしてさ、可愛い服さ、おお晴れた着せてもらってさ、それでさ人前に立ってさ、なんか歌って踊って、あと写真撮られたりとかお話ししたりとかしてお金もらってるって考えたらさ、すっごいなんか幸せなことをやらせてもらってるなって。だからどんな仕事も大変なこととかあるだろうし、まあ逆に今日めっちゃ楽に仕事終わったなって日もあるだろうし、いろいろあるけど、まあ、うちらもさ、みんな言ったらみんなと変わんないよね。でも私はこれは自分のすごいやりたかった仕事だからすっごく嬉しいから、毎日大変な日が あるのも嬉しいし、まあ、休みの日は休みの日で普通に休みだイエーイってなるしって感じだから、すごい今日はそれを実感したなっていう日でした。職業アイドルだから、なんか仕事でやってるからって言ったらさ、ちょっと突き放した感じするけどさ、別に部活のノリでやってないのよね。別に部活も本気でやってる人はやってるんだけど、ちゃんとさやってるからさ、みんなっていうのを改めて今日は思った。なんか踊りながらありがたいなって、すごい楽しんでるよ。本気でやってるんだよっていうことです、つまり。いつも話しました、いつもありがとうございます。そう、23時は生配信が変だね。いや全然、私はショールームは好きだし、ショールーム好きなのが私結構今の時代ので向いてるなと思う。なんかさ、ショールームもさ、なんか、まあ、強制じゃないけどさ、やるじゃん、みんなやってるし、でファンの人もさ、ショールームでファンになってしてくれる人もいるからさ、まあそれは大事な場所だからやるけどさ、私はショールーム得意だから、得意っていうか好きだからさ、やんの、みんなが話聞いてくれて、で自分の話して好きだから言われたけど、もう苦手な子もいるだろうから、そういう子はすごい大変だろうなと思う。でも私は結構なんだろう、自由にやらせてもらってるからすごい楽しいよいつも。で今日は無理だわって日はやんないしさ、なんかそういうのをみんながちゃんと認めてくれてるからすごいありがたい。まあ得意不得意があるからね、人には何でも。得意なところを頑張ればいいっていうは思いますけど。ね、全部できないからさ。
そのためのねアイドルグループだと思ってるから、ソロアイドルだと全部自分が完璧にやんないとダメだけど、グループだからさ、得意なところはさ、得意な子がさこうメインでやったりとか教えてあげたりとか助けてあげたりして、でし合えばさ、みんなで一つの完璧ができる、完璧っていうかいいものができるじゃん。だからうちらはソロアイドルじゃなくてグループアイドルだなって思うから、それが大人数アイドルの強みな気がします。伊達にいっぱいいるんじゃないぜっていう。だから楽しいよね、いろんな人がいるから面白いよね。でも別にさ、推しメンとかじゃなくてもさ、いろんなメンバー、公園行ってさ、推しメン見に行くけどさ、推しメン以外のメンバー見るのも面白いよね、いろんな子がいるから。私、2期生の公園とかも行ってもさ、なんか最初は全然正直さ、誰が誰かは全然分かってなかったけどさ、僕隊の初日のゲネ見に行ってさ、こんな子たちがいるんだなと思って、普通におもろかったし。そうそう。いいですよね、みんな好きだよ、ありがとうございます。やばい、メリメリ言ってる。やばい、もうね、あとこんだけしかくっついてない、やばいよ。やばいよ、剥がれる、落ちる。ダメだ、あーメリメリ言ってる、あーやばいかも。いや、落ちるの実況てかもそうそう、で落ちたら配信やめようかな。あ、クルタンありがとう、めっちゃくれとる。これ絶対ラブレタワー行ってるよね。クルタンありがとう、ラブレタワー以上行ってんじゃね。じゃあちょっと多めに書きますわ。めっちゃくれ、え、やば、めっちゃくれとる、嬉しい、ありがとね、ラブレター。モテてる、モテてるね今日は。モテてるな。モテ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 、上にハンガーかけれるんだったらそのあたりにタペストリーかける。え、確かに確かに、え、確かに、え、確かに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 、クルタンありがとう。確かに、試行錯誤しよう。待って、意外と耐えてる、すごいね。
テロップに出そう。これ剥がれたらやめるから配信だから、剥がれなかったら一生続く。12時になったら消えるけど、やば、待って、ちょっともうちょっと頑張ってるね。結構もうね、端っこが床についてるから割と支えなくても良くなってるのかも。応援してやめてくださいあがいてますから。カリンゴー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 、赤リンゴー。まばたき忘れてた ドラエグのさ、なんかバレンタインイベントでさ、バレンタインのさ、このバレンタインハート一人10個受け取れるからさ、よかったら送ってプレゼントで。こういう風になんとかさんからハートが届きましたって。これで助かる、くれたら無料でもらえるから10個ハートが。なんかお知らせ、最新のお知らせ、ドラエグバレンタインキャンペーンで、このバレンタインキャンペーンイベントみたいなことをタッチタッチしたらこうやってもらえるんで、そう2月28日までね、受け取ってください。なんとかさんからハートが届きましたみたいな感じで来るんで、よかったら。多分今日から始まってる。大丈夫ですよ。
マイキハート先輩ありがとう。おいたいつ来たな。ラブレターありがとう。いや、渡辺なっちゃんが指作ってた呪術廻戦のですか。呪術廻戦こんばんは。恋の行方をねえ教えてちょうだい。あなたのお腹の中かな。あ、遅れた。ミオドラエグのプレゼントだ。すごい来てる、ありがとう。めっちゃ嬉しい。わー、やったぜ。ほんまに嬉しい。この受け取り履歴でさ、誰さんがくれましたって見れるんだよ。わー、ありがとう。わーい、わーい。すげえ。わーい。みんなからの逆チョコもらいました。やったね。送ると、あー！お！落ちたー！というわけで配信終わります。送るとみんなにもね、1ポイント送った数に応じてなんかポイントが入るんで、ハートの。落ちたー、残念。配信終わります。落ちたー、びっくり。でも結構耐えたかな、私的には。なんか思ったより耐えたよね。引っ張ってないよ、引っ張ってないよ。もうなんもないじゃん。残念。ちょっとこれ貼り方考えとく。またとりあえず明日は7時半ぐらい、7時過ぎぐらいにショルーム始めて、8時からの瀬戸内 PR 舞台のプレミア配信を一緒に見ましょう。実況です。はあ、おもろ。重力やばい。ひろふみ、もばめのバレンタインメッセージありがとう。よかった、届いてんだね。明日の瀬戸内 PR 舞台の MV 楽しみだね。めっちゃ楽しみに、もう本当にドキドキです。
ブーちゃん、塾卵店、ハッピーバレンタイン、コーナーツ、タペストリーもお疲れ様。お風呂でゆっくり使えてたね。ねえ、久々に風呂貯めようかな。シティリバー、ありがとう。いや、お風呂貯めようかな。マジで。マイキ、最近疲れてない。まあ時期的に忙しいけど、ミセット頑張ってね。ありがとう。こっちも忙しくて、福田が頑張ってるから頑張れる。お互い頑張ろう。監督、お疲れんこん。お疲れんこん。お金持ち先生、隣の席の福田さんからチョコをもらえるかな。もらえません。ブルブルビー。青によし、お疲れんこん。いよいよ PR ベッド MV 効果ですね。福ちゃんの願い届いてほしい。20時ドキドキ。ではマジで星座待機ですわ。ハイパー、公演お疲れでした。プレミア効果見れないけど MV やってみておきますね。もう1日みんな100回ずつ見てください。頼むわ。かんちゃん、ニコーンお疲れ様でした。配信もありがとう。こちらこそありがとう。チワワありがとう。トシちゃん、今日秘密のメール来て開いたら福ちゃんの直筆バレンタインカードだった。保存しました。含めで撮っててよかった。ありがとうございます。ハッピーバレンタイン、とうとうハッピーバレンタイン、ありがとう。そして1位はクロタンでした。たくさんラブレターありがとうね。というわけで、私が福田はって言ったら瀬戸内って言ってください。いきます。鬼は外、福田は瀬戸内、三度の飯は飲んで決まり。香川県出身の福ちゃんこと福田会でした。皆さん今日も一日ありがとうございました。お疲れんこ、おやすみみんずみでした。バイバーイ。待って、バレンタインメッセージカードってアプリの方が届かないんじゃなかったっけ。私キャリアで撮ってるのに届いてないぞ。なんで、なんでだろう。え、キャリアの人が届いてるんだよね。だってえ、私来てない。あ、来てた。来てるわ。これか。あ、これか。はいはい、来てた。ごめん、来てたわ。なんかこの猫、ほっぺがツンツンになってる。はいはい。それバレンタインの綴り調べたわ、これ。書いた書いた。ごめんごめん。あったあった。見てなかったよ。はい、というわけで、私が福田はって瀬戸内って言ってください。あれ言ったな、これ。鬼は外、福田は瀬戸内、三度の飯はどんで決まり。香川県出身の福ちゃんこと福田会でした。皆さん今日も一日ありがとうございました。お疲れんこ、休みじめでした。バイバーイ。